何が起きたの？240% ってここの数字やばくない？コーチェラでバズる事例を理解できたけど、XC 当てはめるとどんな感じの影響があるの？ブラックピンクみたいなグラミー賞とか言っちゃう感じ？グラミー賞の公式サイトでも J-POP は2025年さらに世界的ブームになるだろうって分析が出てるんだけど。出てるの？XC で何がそんなすげえのって聞かれても全然語れる自信ある。どうもね、クリティクラボのたかしです。たくまです。いや、前回パート2では XG のグローバル人気がどの国でどれくらい影響力あるのかとか、日本の人気アーティストとの再生数比較とか、なんかいろいろ数字で見てきてめっちゃくちゃ面白かったな。ああ、そうだね。こうなんかパート1とかパート2でその辺やってるので、見てない人はそちらからぜひご覧ください。で、今回ついに XG が2025年コーチェラのセカンドヘッドラインに抜擢っていうビッグニュースを深掘りってことだよな。そうだね。まあそのインパクトの大きさをデータとか事例とともに解説していこうかなって思ってます。さらにコーチェラ以降 XG がどうなっていくのかを考えていきたいと、そんな感じで行ってみましょう。そもそもコーチェラって言われても大規模なフェスってくらいの認識しかなくて、どういうイベントなのか改めて聞きたいわ。オッケー。コーチェラは毎年4月にアメリカのカリフォルニア州のインディオの砂漠地帯で開催される世界最大級の野外音楽フェスなんだよね。2週連続で行われて1日あたり十数万人、通算で20万人以上が来場するとされているんだよね。えぐいね、入るね。経済波及効果は最新の推計だと約7億ドル、ざっと日本円にして1030億円以上。えぐっ。まあそれどころじゃないっていう試算もあるぐらい。で、あとは世界中の音楽好きが集まるし、まあ、ファッションや SNS のトレンド発信源にもなるんだよね。そんなイメージあるんだよね。で、あとは YouTube の配信では4000万人以上が視聴する。で、まあ同説100万人規模になる年もあったりっていうので、文字通りグローバル規模で拡散されるすごい大規模なフェスっていうのがコーチェラです。なるほどね。音楽だけのフェスに収まらないカルチャーのハブみたいなイメージあるよ。コーチェラファッションってのは有名だしさ、服好きとしてはチェックしてるわ。そうだね。まあなんか音楽、ファッション、アートが融合したトレンドの祭典って感じかな。なるほど。さらに歴代のコーチェラで生まれた伝説のステージも数々あって、そこで一気にアーティストのブランド価値が跳ね上がるっていう風に言われてるんだよね。確かになんかビヨンセが出た時なんか SNS でもめちゃくちゃ盛り上がってたもんな。そう。ビヨンセはなんかもうブラックカルチャー全部盛りの圧巻ステージで本当に伝説だし、あとはなんかそのヒップホップ文脈で言うと、ドクター・ドレとスヌープ・ドッグが2パックのホログラムをこうステージに呼び出して蘇らせてみたいなとか、あとはそのダフトパンクが後の EDM のステージの下地を作ったバカデカピラミッドのステージを披露したりみたいな感じで、歴史的瞬間がコーチェラで生まれてきたんだよね、今まで。こういうアート性やテクノロジーを取り込んだ圧倒的ステージパフォーマンスが長く語り継がれていて、まあそういう文化的な発信源だったこともあって、コーチェラ出演は音楽フェスを超えたブランドブースターみたいに言われてるんだよね。まあだからこそ、コーチェラに出るイコール世界規模の音楽やカルチャーシーンにインパクトを与えられる存在という証明になる感じ。それブランド力高まるよな。で、さらにここ数年はアジア系アーティストの台頭が顕著になってきてるんだよね。確かに日本人アーティストがコーチェラ出るって最近だと結構多いイメージだわ。でも今回の XG とどう違うかがいまいちわかんねえよ。まあなんかそれ24年のYOASOBIとかナンバーアイ、あと新しい学校のリーダーズとか、AWICH とかは88ライジングのステージに呼ばれてる形だね。あと宇多田ヒカルとかも。88ライジングって何なの結局。88ライジングはアジア系アーティストを世界に紹介するプラットフォーム兼レーベルで、コーチェラの一部として88ライジングブロックを展開してるんだよね。なるほど。アジア音楽のグローバル進出に大きく貢献していて、まあ、実際去年の日本アーティストはそのステージ枠で出てたんだよね。なるほどね。まずはそこを足がかりにしてこう海外展開を狙っていくっていうパターンね。いや、ネイバーまとめか。懐かしい。そんなコーチェラ版ネイバーまとめみたいなのあったんだね。でもアジア同士をまとめて発信してくれるのに関してはリスペクトだわ。なるほど。じゃあ、コーチェラの一角とコーチェラ全体の公式枠はまた別なわけね。そうなんだよね。88の枠で出演するのも十二分にすごいんだけど、要はアジアアーティスト集合ステージに呼ばれてる形なんだよね。
で、一方今回の XG は、コーチェラ本体の公式ラインナップにバッチリ入ってて、しかもセカンドヘッドライナーとしての抜擢。まあこれは、まあ破格中の破格。相当なポジションということになるよね。いや、そりゃインパクトあるわ。そうなんだよ。過去にブラックピンクがセカンドヘッドライナーになった時の勢い、まああれを想像してもらうと、XG ついに来たかってなるんだよね。なるほどね。で、今年のラインナップはどんな感じなの？今年のラインナップね。映してるのが今の今年のラインナップなんだけど、この一番大きい文字で書いてるアーティストっていうのが、ヘッドライナーっていうような枠。で、この2段目に書かれてるのがセカンドヘッドライナーなんだけど、今年のセカンドヘッドライナーは、まあこれでいくと、ミッシー・エリオット、ミスフィッツ、クラフトワークといった大御所から、FK ツイグス、ミーガン・ザ・スタリオン、チャーリー XCX などの旬なアーティストが出演するみたいな感じで。やっぱもう超レジェンドもいるし、旬なアーティストもほとんどやべえな。そこに XC が同列で入るの？そう。チャーリー XCX も直近のグラミー賞でダンス部門を取ってるしね。いずれにしてもこのメンツと同じ位置に XG が名を連ねるっていうのは、まあ本当にやばいことなんだよね。いや、こちらのセカンドヘッドラインだってそんなにすげえことなんだな。そう。あと、実は2021年に、レコード会社 ABEX と、コーチェラ主催の AEG プレゼンツが、相互補完的パートナーシップを締結して、共同事業 AEGX をスタートしてるんだよね。これによって、日本での大型フェスや、イベントを両社が共同企画したりとか、アーティストの交流を広げていったりとか、いろんな可能性が一気に広がる見込みって言われてるんだよね。なるほどね。なんか APEX って言えば、なんか XG のレーベル、X ギャラクスも同じグループじゃん。じゃあ、コーチェラとの関係性がさらに深まっていった可能性もあるんだ。そうだね。XG はもともとグローバル志向で活動してるし、ABEX が世界的フェス主催者と直接パイプを持つことで、まあ XG がコーチェラのセカンドヘッドライナーに抜擢って展開に、まあ、拍車がかかったとも推測できるよね。はあ、だとしたら ABEX からの期待値もかなり高いってことか。まあいずれにしても、世界中の音楽ファンに届けるラインナップとしてしっかり認められてるってことだよね。なるほど。やっぱりコーチェラでかませると反響ってでかいもんなのかな？そうだね。まあじゃあ、去年あった象徴的な事例を紹介するわ。まず、この表は、出演アーティストのコーチェラ、前後2週間の YouTube デイリー視聴数がどう変化したかを調べたんだけどさ、2024年のセカンドヘッドライナーとか、目立ったアーティストに絞って比較してみた。なんかこのチャペルローンって何が起きたの？240% ってここだけ数字やばくない？チャペルローンは、コーチェラ出演を機に、TikTok とか、SNS で爆伸びした例と言われてるよね。割と無名から本当一気に駆け上がったっていう感じで。やっぱりコーチェラでのパフォーマンスでかませると、アーティストのファン層、あとはスポンサーとかライブ規模が一気に跳ね上がるっていう分かりやすい近年の成功事例。成功事例があったんだ。まさに大ブレイクで、今年の第67回グラミー賞で全6部門にノミネートされて、なんと最優秀新人賞も受賞したんだよね。だからコーチェラ出演のブランドブースターぶりを分かりやすく示す恒例だよね。XC もパフォーマンスすごいグループだからさ、単純計算で言ってもすんげえインパクトありそうだな。いや、コーチェラでバズる事例は理解できたけど、なんか XC 当てはめるとどんな感じの影響があるの？ブラックピンクみたいなグラミー賞とかいっちゃう感じ？実際にグラミー賞を取るかどうかは正直まだわからないんだけど、ノミネーションされるかもしれないと言われる筋道はあるね。まず、コーチェラ出演後のフォロワー増加やストリーミング数って、さっきのチャペルローンのさ、例も含めて、激増する傾向にあるんだよね。で、SNS 上でバイラルを取るのに、コーチェラバリューは超でかいっていう。そこで配信の数字が跳ねる可能性が高いんだよね。高いんだ。さらに、アメリカの音楽業界、あとはグラミーを評価するレコーディングアカデミーの会員、その中でも、XG って実は日本初なんだ。でも K-POP 的なレベルで歌って踊れて、しかも英語が主体でアジアの多様性を体現してるグループだっていう文脈で注目度が上がるっていうことは全然あり得るのかなって思う。期待しかねえ。今グラミー賞が新しいクロスオーバーを評価する流れがあるから追い風になるかもってわけ。いや、グラミー賞のそういう流れがあるんだ。そうなんだよね。グラミー賞の公式サイトでも、J-POP は2025年さらに世界的ブームになるだろうって分析が出てるんだけど。出てるの？実際にアニメやゲーム、あとは日本独特のサブカル
はいはい、その辺の強みを生かした音楽がうん世界で注目される流れがあるのは確かなんだよね。なるほど。例えば、うんYOASOBI、Ado、うん新しい学校のリーダーズなんかは、海外で脚光を浴びた理由としては、うんやはりアニメとか TikTok などの影響も大きいし、やっぱそうだ。現地ファンが日本っぽさに魅力を感じてる面もあるんだよね。あ、でも XG って J-POP 的な系譜ではなくて、なんかどっちかというと K-POP の系譜だよな。XG 自身はあえて、うん J-POP の枠にはまってない。はむしろ XG って、うん K-POP の切り開いたグローバルプラットフォームを活かしながらい。そうだ。実は日本発祥のグループっていう独自の立ち位置でやってる、単なる K-POP、単なる J-POP じゃない、XG ブランドっていうのを築き上げる路線をがっつり走ってるわけ。はいはでも一方で2025年の J-POP や日本カルチャーブームが、アジア発の音楽の存在感を全体的に底上げしてくれるだろうかなるほどら、ね。結果として XG にも追い風が生まれるんだよね。風吹いちゃうわけね。要は XG イコール J-POP ではないんだけど、世界的に日本カルチャーへの注目が高まっている時期に、はい同じアジア圏グループとしての注目がさらに集中するわけ。はあ、なるほど。はいはい。だから、コーチェラ出演、はいグローバルバイラル、うん2025年の J-POP ブームと続けば、グラミー賞のノミネーションくらいは見えてくる可能性はあるよねっていうシナリオです。うわ、なるほどね。ちょっと夢あんじゃん。これは楽しみすぎるわ。ここで言われてる J-POP ブームって、うん実は単なる音楽ブームだけじゃなくて、は日本アニメやゲーム、キャラ文化とか、広い日本カルチャーが複合的に海外市場で盛り上がる潮流が背景にあるって言えるんだよね。はあ、なるほどね。例えば、ハリウッドのアニメ実写化が増えたり、海外メディアがジャパンカルチャーは次の決定的なトレンドみたいに報道してるのもある。ああ、宮崎アニメが世界で超ヒットしてるさ、なんか鬼滅とかスラムダンク、もうなんか海外の映画ランキング入ってるとかね。そう。今アメリカで日本のアニメ映画が獲得できるスクリーンの数は、ハリウッド映画と同等とも言われてるしな。すげえ。千葉祐希とのマムシも記憶に新しい、ミーガンジスタリオンも日本大好きだしね。あ、そうなんだ。セーラームーンとかさ、ジョジョのコスプレしたりとか。ああ、イメージあるわ。そういうのも日本の音楽が聴かれるきっかけになってるんだよね。いいきっかけだね。パート1でも解説したんだけど、米国において人気の日本の楽曲の大半がアニメとかゲームのタイアップだったじゃん。米国と韓国の Z 世代の音楽リスナーの約 20% がアニメを通じて日本の音楽を発見していて、で、そのアニメ通じて音楽を発見する世代は、音楽のストリーミング再生回数が多い可能性も高いっていうデータもあるんだよね。しっかりあんだ。あとは K-POP の世界的成功によってアジアのアーティストが活動しやすくなった面がめっちゃある。特にダンスボーカルグループはね。こういう J-POP 関連のトピックが2025年までにさらに加速する可能性が高い状況なんだよ。はあ、トレンドのいいとこ取りって言い方はなんか雑だけど、でもほんと強いポジションだね。そう。そこに今回のコーチェラセカンドヘッドライナー抜擢が加わると、もはや XG は2025年の音楽カルチャーシーンの象徴の一つくらいに扱われてもおかしくないんじゃないかって話だね。ああ、なるほど。しかもコーチェラ主催のライブエンターテインメント企業が ABEX とパートナーシップ提携したって話、あれも絡んでくるってこと？ああ、そうだね。はあはあ、パートナーシップを結んだからには、今後国内外での共同イベントとかいろんな協業が予定されてるんじゃないかなっていうふうに思うわ。ああ、なるほど。そういう動きも含めて、XG にとっては追い風が吹きまくってるタイミングだと思う。グローバルの評価を獲得しながら、国内外で ABEX がサポートして J-POP をはじめ日本カルチャーの追い風もある。まあそんなかなりの好環境と言えるよね。いや、これは間違いなくやばい。コーチェラ出演後2025年のビジョン、もう期待するしかないわ。というわけで今回は XG が2025年コーチェラのセカンドヘッドライナーに抜擢、どういう意味があるのかっていうのと、まあその後グラミー賞まで行っちゃう可能性はみたいな話をしてきました。K-POP なのか J-POP なのか X-POP って言ってるの分かる気がするしさ、いろんな潮流が XG の時代を作り上げていく感じだな。トラビス・スコットみたいなメタバースライブとかめっちゃ合いそうじゃない？ああ、確かに、XG の世界観こうメタバースだったらめちゃくちゃ発揮できそうだしな。いや、親和性高そうだしめちゃめちゃちょっと楽しみではあるな。楽しみだね。じゃあ、ここまで見てきて最初パート1でさ、XG の凄さを俺に布教してって振ったけど今なら言えそうじゃない？いやー、そうだ。海外人気もやばくて、みたいな場合は、ふわーっとしたこと言っちゃったけど、いやもうね、正直バッチリ。もう友達に、XG で何がそんなすげえのって聞かれても、全然語れる自信ある。
じゃあ行きますわ。はい、K-POP のグローバルプラットフォームを活用しながら、英語主体でグローバル市場へ打って出てんだけど、でも実は日本初であって、既存の J-POP や K-POP と一線を画した新感覚を武器にしてること、ワールドツアーで20万以上動員してて、各国でバイラルで人気が爆上がりの中、インドやブラジルなんかでは日本トップアーティスト以上に盛り上がるとこもあるんだよな。さらには、こちらのセカンドヘッドライナーって破格の位置を手に入れて、今後 SNS 伸びやアメリカの音楽業界で評価されまくる可能性が高いこと。さらに2025年にかけて J-POP ブームと日本人気が相乗効果をもたらして、XG もグラミー賞ノミネートが見えるかもっていうシナリオがある唯一無二の日本の宝で令和の女坊主。おー、すげえバッチリじゃん。それなら渋谷の居酒屋でもスラスラ語れるな。ああ、間違いない。でも令和の女坊主のイメージは変わらなかったんだ。そこは一切ブレずに変わんなかったでもね、正直舐めてたわ XG、本当に今後に期待、応援したいわ。ということで、ネクリティクラボの XG 深掘りシリーズは一旦ここで完結ですが、はい、XG 関連の動画は今後も定期的に上げていく予定です。見逃さないようにチャンネル登録や高評価よろしくお願いします。ぜひコメント欄で XG のライブに行った人の感想や生の体験談も教えてほしいよね。教えてほしいね。ぜひお願いします。パート1の動画にもたくさんコメントくださって本当にありがとうございます。すべて見させていただいてます。今後も音楽、データ分析、テクノロジーを掛け合わせた面白い企画をやっていくので、ぜひまた見てください。では、ネクリティクラボでした。失礼します。